本番です。運賃表とフライ番号を確認してください。この車は共栄大通経由白塚駅前行きです。お乗りの方は一列に並び整理券をお取りください。危険物は持ち込まんよう願います。ご乗車ありがとうございます。この車は共栄大通経由白塚駅前行きです。次は駅裏通り、山行き写真スタジオ前です。お降りの方はお知らせください。この車はクリーセン方式です。料金は車内正面の運賃表をお確かめの上ご用意願います。共栄大通経由白塚駅前行きです。整理券をお取りください。危険物は持ち込まんよう願います。次は道銀前カットパーマ婚礼着付けの内屋美容室共栄店前です。お降りの方はお知らせ願います。
車上越線前です。お降りの方はお知らせ願います。日赤病院通りメガネコンタクトの架橋前です。お降りの方はお知らせ願います。次は大曲総合食品の周防商店前です。お降りの方はお知らせ願います。なお、やむを得ず急ブレーキをかけることがありますのでご注意願います。
次は10条正門です。お降りの方はお知らせください。この車は釣り線方式です。料金は車内正面の運賃表のお確かめの上ご用意願います。